手際よく朝ごはんを作る女性、料理研究家の山瀬理恵子さんです。夫がアスリートなんですけども、普段はもう夫のパフォーマンスに合わせてすごく疲れてるようだったら疲れを癒すものだったり、痛みを抑えてるんであれば炎症を抑えたりするものだったり、その時々のシチュエーションによって構成を変えてます。この日の朝ごはんはなんと13品。夫のパフォーマンスに合わせて料理を作るということですが、そのアスリートとは。レノファ山口の山瀬浩二選手です。山瀬選手は2000年にデビューしてから今年で23年目、すべてのシーズンでゴールを決めている J リーグのレジェンドです。山瀬選手の足の大けがをきっかけに栄養学を学び始めたという山瀬さん、料理の作り方には特徴があります。野菜が並んでるよりは栄養のことしか頭にないですね。ごぼうクロロゲン酸とか、なんか赤パプリカキサントフィルとか、そういう全部が栄養成分になってて、その構成を考えながら献立を作る感覚なので、魔女っぽいよね。やってることは魔女っぽいんですよ。なんか体の中を覗き見るみたいな感覚で、でそこに合わせて調合していくみたいなイメージで、食材にどんな栄養素が入っていて、どの食材と組み合わせるとより効果が高まるか、夫の体調を完全に把握した上で栄養素からレシピを作り上げます。そんな山瀬さん、夫のサポートだけでなく、その知識を多くの人に知ってもらおうと活動の幅を広げています。5秒前4、3、2。今日はじゃじゃん、びっくり、萩田曲げなすの夏野菜ピッツァを作りたいと思います。ほら、この日は山瀬さんがレギュラー出演している YAB ドキダマライブのロケ、旬の食材萩田曲げなすを使った料理を作ります。この皮に実は栄養があるんですね。アントシアニンの中のナスニンという栄養素が含まれてます。これ実はアントシアニン類の中でも非常に抗酸化力が高くて、レモンも香り成分リモネンが含まれてて、脳の抗疲労効果があると言われてますね。実はトマトってこんなに小さいですけれども、はい、普通サイズのトマトよりもミニトマトの方が栄養価が高いです。この日も栄養素に関するワードがたくさん飛び出します。今回紹介するレシピは何度も試作を重ねたそうです。研究者タイプなだと思うんですよ、性格的に。もう一回プラスで試作したら絶対次の方がいい可能性ってあるじゃないですか。だから明日の可能性を増やすことはすごい好きなので、なんかそうやって食卓のこれが栄養素があるってことが分かれば、その家庭の食卓に笑顔が増えたり可能性が増えたりってするのを考えるのが、想像するのがすごい好きですね。嬉しいですよね。山瀬さんはこれからもアスリートの夫を支え、食材の可能性を伝えていきたいと話します。普通にスーパーに売ってるものでも、それを特別なものとして栄養構成を考えてるから、ただ何気なく食べるよりはプラスアルファができると思うんですよ。毎日のプラスアルファが積み重なってって今のこの23年の現役があると思うんで、そういう意識だけで未来って変えられるって良くないですか。本人が行けるとこまでは全力でやりたいなと思って、支えたいなとは思っていて、あとは一般の家庭でも普通の献立が特別なものになるっていうことを知っていただけたらいいかなと思ってます。